すごいね。どうもゴールデンウィークです。子供の日5月5日、はい、今日はね、うん、朝から公園に来てるの、はい、あのここにねウクレレとコーヒーをですね、そうコーヒーを入れてきてこれで飲もうと思ったんだけども、どうせ来るんだら、うん、いつも家でリビングでやってることちょっとここでシェアしようと思って今曲を覚えてるんだよね、うん、曲のメロディーを覚えてるんですよ、ハニーさんが、はい、なんで覚えようかというと、うん、あのガズオンっていうのやってるんですよ、うん、ガズクラブっていうのをやってるでしょ。ガズクラブのメンバーが参加できる大セッション大会ガズオンが、うん、今日はあるんですけど、今日はあるの、今日の午後あるんだよ、14時から。だから今日メンバーの方入ってきてくださいね、はい、ちょっとギリギリで間に合うと思うんだけど、うん、でその課題曲があるんだよね。 それが、今日子供の日だから、子供の日特集だからアニメソングをやろうってことになってて、やる曲が、うん、コナンの主題歌の、うん、なんだっけ、美しいヒレと、うん、あとはベイマックスのストーリー、うん、アイさんのストーリー、うん、とあともう一個ドラえもんの虹、菅田将暉さんの虹、うん、これ他にもあるんだけど、 その3曲が歌がすげえ難しいと。そうで難しいっていうか、これが不思議なことに分かっていると思ってんだよね。そう、あの自分的に覚えてると思ってた。そうそうそう。で僕が隣で聞いてると、あれちょっと違うんじゃないかなっていうのは結構あるんだそれがあるの、はい、で今日それをちょっとレクチャーするようなのをちょっと撮っていこうかなと、うん、そんなすごい動画になってるんです、うん、でこれいこうか、はい、はい、ストーリー、はい、ここの一番難しいポイントは時計に人はなんだよね。あのブリッジパートです。ちょっとやってみてください。キーはですね、はい、時に人は傷つけだらら、染まる色はそれぞれ違うけど、自分だけのストーリー作りながら生きてくのだから、ずっと諦めないで。いいね、あ素晴らしい。でもだいぶいいけど、これすごい治ったんですよ。これでもなんだけど、やっぱ今2点ぐらいやっぱまだあって、細かいんだけれども、これさ俺思うんだけど、あのガズレレではさ簡単にあのやっていいじゃんって言うけど、歌のメロディーはそれ簡単にしちゃダメだよねっていうのがあるのよ。それをねすごく私ね、そうガズさんにねいつもね教えてもらうんですよ。そう簡単にしてもいいけど、歌はちゃんと覚えようぜってのがあって、まずこれ難しいじゃん。そうなのでこれ最初、これ前もいつもこの話になると、うん、最初せーのーさん、はい、時計に人はなんだよね。これが難しいんだよね。うん、時計に人は、うん、これなの。やってみてください。さん、はい、時計に人は、そういいですね。ここは時計に人は傷つけながら、傷つけながら、はい、さあ最初から、はい、時に人は傷つけ、本当難しいんだよこれ。そうそうそう、本当難しいの。難しいこれ。時に人は、時に人は傷つけ、つで伸ばしちゃってる。なるほど。傷つけながら、ちょっと待って、はい、3、はい、時に人は傷つけ、傷つき傷つけ、ここだな、そう、ね、ここが早いんだな。傷つき傷つけ、なるほど。そう、3、はい、時に人は傷つけながら、それめちゃめちゃ深くない、ここすげえ難しいんですよ。これさ A マイナーに変われないのよ、どうしても。そう、 A マイナーの時に A なんだよね、うん、傷つき傷つけ、タイミング全然わからないわ。ながら、ちょっと待って、もう一回、はい、3、はい、時に人は傷つけながら、素晴らしい。はあ、そういうことね。そこ、じゃあ次行きましょう。染まる、はい、じゃあ最初からどうぞ。3、はい、時に人、あ待って、時に人は
そう傷つき傷つけながら染まる色はそれぞれ違うけど自分だけの。あ、ここがまたじゃん。ここがダメダメダメ。これいつもこてさん、ここがね、分かるんだけどできないんだよね。自分だけのストーリー。今日は黒鍵盤ってことですか。いや、もう出てくるのが、いや、そんな難しく書かないけど、自分だけのストーリー、いや、黒鍵盤出てこないと思うよ。自分だけのストーリー、のストーリーが一緒なの。のストーリー。自分。そう。自分だけのストーリー。自分だけのストーリー。それ。自分だけのストーリー、うん、それです。自分だけのストーリーのストーが一緒っていうのはのストーリー、うん、そうのストーリー、はい、自分だけのストーリー。なるほど、やってみてください。3、はい、自分だけのストーリー。素晴らしい。作りながら生きてくのだからずっと諦めないで。素晴らしい。OK。じゃあ最初からこれが問題なんだ。流すとできないんですよ。じゃあここからね。時に人だからね。時に人は、待って、また。時に人はですからね。はい、小澤さん、それ時に人はって言っちゃうのか。そう、ここね。時に2で伸ばしちゃ う, ちゃう。そうそう。時にってやっちゃう。時に人なんですね。そうなのよ。はい、どうぞ。3、はい。時に人は傷つき傷つけ、やばいでしょ。はい。時に人は傷つき、時に人は傷つき傷つけながら染まる色はそれぞれ違うけど自分だけの。自分だけのってなっちゃう。自分だけは×で、自分だけの。ちょっとさ、弾いてさ、私歌だけやって。いいよいいよ、はい、せーの。時に人は傷つき傷つけながら、いいね、いいよ。染まる色はそれぞれ違うけど、いいね。自分だけの。あ、違う。自分だけの、もっと下がんないで。自分だけの。そう。自分だけのってなってるんだ。自分だけのではなくて、自分だけの、もっと下がんないで。じゃあ。で、ここだからでいいよ。うん。3。それぞれ違うけど、自分だけのストーリー。あ、俺が引き間違えちゃった。じゃあ、それぞれ違うけど、自分だけのストーリー。素晴らしい。作りながら生きてくの。素晴らしいです。そこだからさ、やっぱこうやってなんかやるとなんかわかるんだよ。手でね、こうイメージだけ弾くときにできないからね。これやるとさ、ほんとわかんない。そうよく、ね、シンガーの方もこうやってやってるもんね。音程を上げる下げるって、ね、はい、最初からいきましょう。仕上げ、せーの。時に人3、はい。時に人は傷つき傷つき、やばい。時に人は、時に人はですよ。3、はい。時に人は傷つき傷つけながら、おー、いいね、いい。染まる色はそれぞれ違うけど自分だけの。あー、まただ。自分だけの、下がんなきゃ。自分だけの。自分だけのってなっちゃった。自分だ、自分、ね、自分だで下がってないのよ。自分だけのってなってる、うん、だで下がる、はい、自分だけの。もう一回チャンスください、はい、3、はい。時に、いいの？時に人、時に人は3、はい。時に人は傷つき傷つけいながら染まる色はそれぞれ違うけど自分だけのストーリー作りながら生きてくのだからずっと
まあまあまあ、まあ、本当難しいここ。自分だけの自分だけの自分だけだが下がってない。そうだね、うん、自分だけ自分だじ自分だけの小杉さんは、うん、そうそうそう、自分だけの自分だ自分だだだだ自分だけのちょっとだよ。私はもっと下がってないでしょ。あなた分だ同じなんだもん。なるほど、自分だけのなんだもん。自分だけのそれじゃないよ。自分だけのストーリー、自分だけのストーリーはーってな感じですよ。でこれをひたすらずっと繰り返してる。でもこれでもだいぶすごいんですよ、こういうのを繰り返していつもやってるわけ。そう、これがほらバッチリできたらこの動画終わりださ、終わりださ。3はい、はい、時に人は傷つけアップで、時に人は違う、でもまぐれみたいにできたけれども、諦めないで。まあでもそういうことですよ。奥が深いね。いやこれも本当ね、いや多分だから俺ね、この動画見てる方もこの愛のストーリーやってる方いるかもしれないけど、ここまでのここまで答え合わせしたらなかなかずれてるかもしれないよ。だって小杉さんも気持ちよさそうに間違って弾いてんだもんそれを俺横で聞いてて、ああ違うんだけどな、まあでも気持ちよさそうだしなと思うんだけど、まあやってみたいって言うから、ちょっと今回はだから俺もこれもね、こうやってね やらなきゃダメだって言うんじゃないのよ。なんかほらちゃんと、ね、歌ってみたいって言うから、こうやってちょっと深掘ってる。あとメロディーをね大事にしてるね。そう、メロディーをね変えちゃったらで、まあね僕もいろいろこう曲のね構成とかはあれだけど、メロディーラインはね、まあ問いながら僕もさ昔の動画見るとさやっぱりそういうの出てくるんですよ。まあでもそういうのはちょっと深いんだけれども、まあこんな感じでですね、はい、分析して楽しんでるんですよ、はい、すごい脳トレだよね。めっちゃもう本当天才だなって思う、作る人ね、はあ、うん、でも小杉さんもまあこういうことやっててもう何曲も今覚えててさ、うん、曲をさ、うん、これも覚えるっていう、そう、ね、そう、ストーリーね、アンプするっていうのを目標に掲げてる。そう、いやいやいや、じゃあ2人でこれをやって終わりにしよう、はい、今日はでこういう、ね、プチレッスン動画だ、はい、ゴールデンウィークいくよ、はい、せーの、時に人は傷つき傷つけ、俺が間違えた、せーの、まさに日の光が優しく照らしてくれる。優しいっていうかもう鋭いけどねはい、そういうわけでゴールデンウィークお歌のレッスン動画、ちょっと朝のねまったりタイムやってみた、はい、せーのということで、はい、楽しく音楽していきましょう。いやめちゃくちゃ暑い暑い暑いですよ田中ね、はい、じゃあね、じゃあ、ガズオン、はい、参加される方は、はい、この辺もポイントですからね、はい、じゃあね、じゃあ消しましょう。よいしょ、暑い。